皆さんこんにちは、みさとです。ここは新大阪駅です。これから山陽新幹線で小倉まで行くところです。乗車する列車はのぞみ101号。お盆時期は指定席になっている1号車を利用しました。朝早いためか、今日は1号車が指定席と知られていないからか空いていました。のぞみ101号新大阪を出発です。今回の旅は動画のタイトルにもありますように中央構造線に沿って旅をします。九州から四国、紀伊半島、中部地方を経て関東まで続く日本最大級の大断層が中央構造線です。宮脇俊三という気候作家の方の著書に旅の終わりは個室寝台車というのがあって、その終盤に九州行き一直線は乗り物尽くしという章があります。ここで中央構造線に沿っていく旅をされていて、その旅をいつかなぞらえてみたいと思っていました。宮脇先生が旅をされてから42年後の2026年、時代を経てこの乗り継ぎ旅、この先は完全に実行不可能になるのが分かったので、このお盆に実行することにしました。のぞみ101号を小倉で降りて、小倉から特急ソニック9号に乗車。ソニック9号は終点大分まで乗車しました。大分からは11時22分発の普通列車佐伯行き。ここから中央構造線に沿った旅になります。私の中央構造線の旅はここから豊橋までで進めていきますね。この列車に21分乗車して神崎駅で下車。駅を出てバス停の時刻表を眺めていたら、止まっていたバスから佐賀関行きと聞こえてきて、バスの運転手さんにも確認して乗車します。予定では神崎駅に11時42分に着いて12時21分の大分バスに乗車予定でした。ですが1本前の11時37分発のバスが遅れていたそうで、それに乗ることができました。ちなみに宮脇先生の42年前の旅では豊橋から熊本へ西へ向かう旅でしたが、スケジュールを組むとどうしても接続が悪く、逆に東へ豊橋へ向かう旅にするとうまくつながるので、このコースになりました。あと本来はこの旅のスタート地点は熊本でした。ですがご存知の通り令和8年熊本地震が発生。私が利用予定だった九州新幹線の熊本以北と豊肥本線は復旧していたものの、地震のすぐ後でこういう撮影で行くべきか悩みましたが、結局今回のルートに変更しました。熊本にはまた改めて訪れたいと思います。佐賀関へ向かうバスはほぼ海沿いを走ります。この日は台風15号が東から西へ向かっている日でしたが、快晴の抜けるような青空のお天気でした。神崎から20数分で古宮バス停に到着。ここでバスを下車します。ちなみにバスはローカルバスの割にはそこそこ本数がありそうに見えますが、フェリーの接続のためというより地元の方が使い勝手の良いダイヤなのでしょう。ここで降りたのは私一人でした。ここから四国に渡ります。バス停から少し戻るとフェリーターミナルの建物が見えました。国道九州フェリーでこれに乗って四国に渡ります。右後ろに見えている高い煙突は JX 金属精錬の佐賀関精錬所。約200メートルの煙突で、この付近のシンボル的存在なのでしょうね。フェリーターミナルに入るとすぐ乗船券売り場があります。ウェブ予約ができますが、人だけの乗船は現地窓口購入のみになります。ちなみに近鉄グループの会社なので株主優待があり使ってみました。優待割引で1180円。
通常は旅客運賃大人1200円で、1200円の 10% 引きで1080円のはずですが、燃料サーチャージ加算がこの8月は100円加算なので、合計1180円ということでした。2階に食堂があって、次の出港まで時間があるので、ここで昼食にします。関ぶり丼にしました。佐賀関漁港があり、関アジや関サバ、関ぶりが水揚げされます。琉球のタレがあったのですが、大分で地元で採れた新鮮な魚をお醤油、お酒、みりんなどで漬け込んだタレでいただくのが琉球という郷土料理だそうです。ということは関ぶりの琉球丼ということですね。美味しいので追加でタレをかけていただきました。ごちそうさまでした。この食堂からもあの煙突がよく見えました。3階には展望台がありまして、煙突とフェリーがよく見えます。フェリーから車が下船するところでした。これから鈴風というフェリーに乗ります。フェリーターミナルから一旦出て乗船します。車のランプウェイの横を通ります。階段を上がっていきます。階段を上がって2階の船室です。座敷席が見えます。お土産やお菓子などを売っている売店に、自販機コーナーではカップ麺が売っていました。ここには椅子席が並んでいます。コンセントがあるのは窓側の席のみのようです。こちらはキッズスペースですね。4人のテーブル席は使用禁止になっていました。反対側の窓側のカウンター席、ここにもコンセントがあり、上の3階に登ってみます。真ん中に1席、窓側にコンセントがあるのは2階と同じ。カラフルな2階と違って黒基調で落ち着いた雰囲気です。この椅子は黄色ですが、車で乗船が開始してしばらくすると船内が賑やかになってきました。歩いて乗船の方はあまりいなくて、毎回利用の方がほとんどなんでしょうね。こうして13時になり、フェリーは動き出しました。佐賀関港を出港しました。せっかくなので屋外デッキに出ています。佐賀関の大煙突からの煙のたなびき方、上空は風が強そうですね。佐賀関からどんどん離れて行きます。霞んで見えているのは大分県から瀬戸内海に突き出ている国東半島ですね。地図で見ると四国の佐田岬よりも国東半島の方が距離がありますね。このフェリーの向かう先は佐田岬半島にある三崎港です。こうして見ると佐賀関から佐田岬半島はほんと近いです。出港して25分、もう佐賀関と佐田岬の中間を過ぎたあたりになっています。1時間10分の所要時間なのでそんなものですね。ということで、もう佐田岬半島の先端にある佐田岬灯台が見えてきました。出港して36分ぐらいです。3階に展望席と個室がありましたが、こちらは追加料金が必要です。この佐賀関と佐田岬半島の間は大与海峡と呼ばれています。北側は瀬戸内海、南側は豊後水道を通って太平洋に出ます。ここも結構な数の船舶が通るルートなんでしょうね。船内に戻りました。側面の窓を見たらもう佐田岬半島の横を通っています。時間は13時42分。佐田岬半島は見えていますが、フェリーが着く三崎港はもうちょっと先です。これから佐賀関へ向かうフェリーとすれ違いました。船内は家族連れでいっぱいです。お子様たちは日常と全く違う船の旅で大喜びなんでしょうね。佐田岬半島の上に見えた風力発電所です。先ほどまでいた九州ははるか後方で霞んでいます。そして三崎港まで来て接岸作業です。佐賀関港では前から接岸していましたが、
三崎港では後ろ側で接岸のため方向転換しています。方向転換の波しぶきで窓が濡れています。そして下船します。2階に降りましたが、もうちょっと時間がありそうなので2階の椅子に座っています。椅子の肘掛けは跳ね上がらないタイプでした。スタッフの方からもう下船できますと聞いたので、今度こそ下船します。三崎港では後ろ接岸なので、階段は佐賀関と反対側ですね。教えていただきありがとうございます。車の下船が終わり、徒歩の方の下船です。徒歩乗船の方は10人もいなかった感じです。全員がこの後バスに乗るようでもなく、車で迎えに来てもらっているのかもしれません。ともかく四国に上陸しました。バイクで利用の方も結構いらっしゃいますね。徒歩乗船が下船すると、早速次の便の車乗船開始でした。ちなみに国道九州フェリーの国道とあるように、このフェリーは国道197号の海上区間になります。パンフレットにも書いていましたが、大分市から松山市へ車で陸路で行くと6時間42分。このフェリー利用で3時間38分と圧倒的に早いんですね。車での利用が多いわけです。次はバスに乗って最寄り駅まで行きますが、バスの時刻は15時30分。ご覧の通りバスの本数はたった2本なんです。これが徒歩乗船の方が国道九州フェリーに乗る最大のネックですね。先ほど説明しましたが、宮脇先生が旅をされた時は豊橋から西へ向かうコースで、私は逆の九州から東へ向かうコースでたどっています。宮脇先生と同じコースだと和歌山か徳島あたりで一泊必要ですが、今回徳島には泊まれないのと、理由は次の動画で説明します。もう一泊三崎で宿泊ですが、これだと佐田岬半島のバスが途中で日が暮れて車窓が見れないので、宮脇先生とは逆の西から東へ向かうコースで実行しました。さて今は14時半なので、次の15時半のバスまで1時間ほど時間があります。その間に港オアシス佐田岬花々でお土産を見たりして過ごしました。港オアシスとは道の駅とはちょっと違いますが、施設の内容は似た印象のところでした。港オアシスの外にも三崎漁協直売所やお土産のお店がありました。こちらは車でフェリーに乗船の方の入り口ですね。15時過ぎに伊予鉄の大きなバスが到着しました。このバスが次に乗る八幡浜駅前行きのバスでした。観光バス、高速バスが使用のバスでした。小さな路線バスかと思っていたのが意外でした。バスは三崎港までのお客さんが降りてから一旦引き上げ。このバスは松山市駅を11時50分に出て3時間以上運転の特急バスで、ここで運転手さんの休憩時間かなと思いました。バス停でもうしばらくバスを待ちまして、ほどなくバスが来て乗車します。リクライニングシートの高速バス仕様です。車内にトイレもついているので長時間乗車でも安心です。こうして八幡浜駅前行きのバスは発車。終点まで1時間少々の所要時間です。宮脇先生が乗車の頃は2時間以上かかったそうですが、道路が良くなり半分以下になりました。日本一細長い半島の佐田岬半島ですが、細長い割に2、300メートルの山地になっています。バスが走る国道197号は山の上を走り、南側の宇和海が見えます。対岸に見えるのは宇和島あたりでしょうか。山あいなのでトンネルも結構多いです。
この辺りは下に集落が見えますね。大久という集落のようです。今通過したのは瀬戸展望休憩所。そしてここは佐田岬半島の幅が一番狭いところ、800メートルほどしかありません。右が宇和海、左が瀬戸内海と左右に海が見えます。このバス停は堀切大橋。今走っていたところは橋で、佐田岬半島の山地が一旦途切れ、高いところを走る国道197号は途切れた部分を堀切大橋で渡ります。ここには道の駅佐田岬半島ミュージアムがあります。下に降りた三机湾には真珠湾攻撃で使われた特殊潜航艇の訓練基地があったそうです。佐田岬半島ミュージアムといい、バスを降りて訪れたくなるところです。今降りたら次のバスは明日なので無理ですが、これが道の駅佐田岬半島ミュージアムです。この辺りも風車、風力発電所が林立しています。バスが出発して35分ほどでこの辺りです。地図で見るともう3分の2ぐらいまで来ているようです。そしてここは大きな建物がある町、伊方町の中心部です。佐田岬半島全体が伊方町になります。ここは伊方町中心部の新伊方バス停。ちなみに伊方町の農産物は柑橘類栽培が多いそうです。この辺りで山肌を見るとみかん畑らしい様相が伺えました。こちらは八幡浜市に入った保内町。さらに峠越えをしてから八幡浜市の中心部に入っていきます。八幡浜駅に行く前に八幡浜のフェリーターミナルにバスは立ち寄ります。まもなく八幡浜港、八幡浜港です。ちょうど港のお祭りをやっていました。別府から八幡浜へのフェリーが入港するところでした。そして八幡浜駅前に到着です。約1時間の佐田岬半島バス旅を堪能しました。バス停から少し歩けば八幡浜駅です。駅前に二宮中八考案の玉虫型飛行機模型の写真がありました。二宮中八はライト兄弟初飛行より先に有人動力飛行を目指し、日本初のプロペラ飛行実験に成功しました。しかし先にライト兄弟が初飛行したのはご存知の方も多いと思います。試験や開発環境が整っておらず出遅れたということです。世が世なら二宮中八が動力飛行機の発明者になっていたかもしれませんね。そして特急宇和海24号に乗車します。宇和海24号、この日はお盆ということで4両編成。後ろ2両はアンパンマン列車になっていました。天井にもアンパンマンがいます。宇和海24号に約1時間乗車し、アンパンマンのチャイムを聞いて松山駅に到着。この日は松山で宿泊します。松山の駅は以前来た時はまだ地上ホームと旧駅舎が残っていましたが、今回は全部なくなっていました。ホームの一部だけ残っていましたが、まあすっかり更地になっていました。今夜は駅近くのターミナルホテル松山に宿泊し、夕飯はその向かいにある
喜助の湯の中にある花ゆらりさんでいただきました。愛媛尽くし御膳にしました。松山鯛めし、今治仙山記、南予のじゃこ天など愛媛県の郷土料理尽くしの定食です。今治仙山記は初めてでした。仙山記は骨付きのまま唐揚げにしているそうで、骨付きのつもりでいただきましょう。煮魚の方は逆に骨がほぼなくて見た目より食べやすかったです。美味しくいただきました。ごちそうさまでした。喜助の湯も利用しました。温泉のスーパー銭湯ですね。脱衣所も浴室も広く気持ちの良い湯でした。ホテルで割引の入浴券を購入していくと大変お得に入りました。550円で販売していて、この日はお盆料金で1050円なので半額ほどで済みました。こうして温泉に浸かって旅の疲れも少しは癒せました。本日の大分から松山までの旅のルートです。乗った鉄道、バス、フェリーはご覧の通りです。全体のルートのうち今日1日でこれだけ進みました。なお大分から神崎までの JR の乗車券は実際にはこちらを使っています。ということで中央構造線の旅の1日目の動画はここまでにさせていただきます。続きの旅をお楽しみに。今回も最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。チャンネル登録をどうぞよろしくお願いいたします。評価の方もしていただけると嬉しいです。